よし、じゃあ始めていきます。じゃあ、お願いします。僕は15時となりました。接客ビジネスを応援するピレシャスタイムのお時間です。私、宮田恵子がお送りいたします。この番組は接客ビジネスに関する情報をお伝えしたり、ビジネスの世界で活躍する方々をお招きする番組となっております。東京よりズームでお送りしております。皆様、最後までどうぞお付き合いください。本日も引き続き、ゲストをお招きしております。株式会社プレシャス接客ビジネスコンサルタント、そして、トレーナーの子さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。おまたまた登場さ願いせしていただきます。ます。はい、呼んでみお願いいたたら。します。よろしくお願いします。お願いします。そして、お相手は。はい、FM 技能の佐藤真奈です。よろしくお願いいたします。お願いします。はい、この番組はメッセージを募集しております。メールアドレスは797@fmgino1.com です。また YouTube とツイキャスにて映像と音声も配信しておりますので、本日はね、収録になるので、ちょっと生ライブはないんですが、YouTube でぜひご覧ください。ということで、一旦 CM を挟みまして、今日もよろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。よし、じゃあ始めていきます。CM 明けです。はい、どうぞ。はい、お送りしております。この番組は接客ビジネスを応援するプレシャスタイムです。お相手はマナティちゃんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。で、引き続き、ミキティよろしくお願いいたよします。ろしくお願いいたします。もう2月の後半に入っているということで、まあ本当にもう春目前というかね、もう春ですね。いろいろ、まあ2月って、まあどんな業界でもちょっと緩やかというかね、暇だったりとか。確かにです。ニッパチって言われますもんね、よそうくなんね。ですよ。ニッパチ、暇な2月、8月ね。2月と8月に、業界は棚卸しがあったんです。なるほど、その関係なんですね。へえ。パチってよく言われるんですけど、いよいよね、やっぱり3月、年度末になってくるということもありますが、いろんな業界ではもうね、今年からいろいろ動き出してはいますので、転勤があったりとか、それから、まあ、転職だったり、それから、まあ、送別会、それから歓迎会が控えていたりとか、まあ、いろいろこう人の動きが激しくなって、ということは売り上げもそろそろこうガーッと上がってきやすい時期にはなるんですけれども、まあ、そこでね、暇だった2月を引きずらず、ここからも動き出すっていうことがすごく重要になってくると思うんですけれども、どうですか、ミキティちゃん。2月の末とかになってくると、3月、アパレルだったらもう本当に春の服を着て。そうですよね。もうそれこそ鳥肌立てながら、ちょっそうとです薄ね。い素材の、もう着てやってましたね。ね、サンダルとか履いてましたし、はい。ああ、なる2ほど。月、3月だと、そうそうですですね。ね。2月になると、もうそろそろ卒業式と入学式のお洋服。ですよね。見てらっしゃる方は多いです。早い時から。特に、卒業式とか、その入学式とかに、お出になるのに、両方着れる、ちょっとこう、節約されたい方は、両方着れる服をもう2月の頭、なんだったら1月の終わりから2月の頭にお探しになる方も非常に多かったです。そういう意味では、まあ、お客様さえきちっと、いわゆる聞き出しさえちゃんとできていれば、おそらく2月でも、勝算はあるんじゃないかなとは思ってましたけど。商品がたくさんあるうちにっていうところで、だんだんギリギリになってくると、もう在庫があるのみになってしまったりするので、2月の春先のお洋服がこうバッと入荷した時に、今だったら選び放題ですよとか、そうですね。そういうトークも交えながら、なるほいど。ろんなシーンを思い浮かべてお話をするっていうことがすごく大事に、アパレルの場合はね、なってくる特かに。なと思うんですけど、なかなかやっぱり、
普通の接客でいらっしゃいませ、どういうものでしょうかとかってなると、まあ、一から説明してくださるお客様もいらっしゃれば、別にとかっていう感じで、何も答えてくださる、まあ、それが普通であるんですが、なかなかね、やっぱり自そう分ですよね。から、これ探してるんですよみたいな話は、なかなかしてくださらない方の方が多いかなっていう感じが。そうですね。あと、アパレルでなくてもね、やっぱり、送別会、歓迎会があるということもありますので、お洋服もそうでしょうけれども、移動もありますし、そうですよね。ね、あったり、お客さんをお迎えするのに、その歓迎会の夜の、で、お食事会とかがあったりとか、なんか、いろいろね、イベントごと増えますよね。あと、花見ももちろん。これから。ね、沖縄だと桜ってもう2月ぐらいですか？そうですね、なんか卒業シーズンに散っちゃう。散っちゃうよ。なので、なので、お花見っていう文化があまりちょっとないかもしれないんですが、やっぱです新か。入生歓迎会とか、そういうね、やっぱり新入社員が入ってからの歓迎会とかは普通にやってると思うので、そうなんですよ、お花見はしてみたいというか、いいですよね、やっぱり文化として。そう、そうでなんすよかね。やっぱりこう会社が終わって、ちょっとコート着て、夜みんなで食べ物買って、デパ地下とかで買って、おざっていうかビニールシートを持って行って、場所取りしてね。そうへえ。楽しそう。そう、なんか女子だけで行くのもすごく楽しくて、よく化粧品時代はやってましたけどね。なんか今日たまたまラジオを一緒にやっていらっしゃる方が買い物、この接客でっていう話をしてたんですよ。そうなんで経す験か。でなんか靴屋さんに靴を見に入ったんだけど、その靴屋さんに帽子も飾られてあって、で帽子は買うつもりなかったらしいんですけど、このたまたま奥様がその帽子をちょっと好きだからということで買うつもりなかったけど、見てたらその店員さんと結構その接客でしてもらって、その帽子がベレー帽なんですけど、ベレー帽にも種類がめっちゃいっぱいあるお店らしくて、でじゃあ旦那さんもよろしければということで、旦那さんみたいにめっちゃ褒められて、すごい似合ってますこの形みたいな。でその安いものではなくて、ちょっとランクな上のベレー帽、フランス産とかなんで、で買う気もなかったけど、結局お二人、奥様とその本人買っちゃったっていうのを、全然嫌な買い物ではなくて、その店員さんとのなんか接客のすごさを感じたみたいな。靴ちょっと見に入ったけど全然違うベレー帽を買って、靴は買わずにそうなんですか。そう、惜しかったって言って。変わったけれども、満足す。なんかその帽子をかぶってきてたんですよ、今日ラジオそう。に。そうですごい似合ってて、その帽子めっちゃいいですねって言ったら、こういうことがあって買っちゃったんだよねって。でもすごい接客が良くて、なんか気分良かったみたいな、なんか接客って大切だねっていう話をしてて、これだと思って ありがとうございます。そうなんですよ。ありがとうございます。ね本当に何の気なしに入ったお店で、まあ、時間少しであって、あったとしても、そう買っちゃうっていうそうそうんですよね。だ逆からね、そうですよね、だから接客によって逆もあるなと思いつつも、今回いいパターンだったので、ですね。もうびっくりして、なんか嬉しくなりました。あ、これか、接客の力は、みたいありがとうございます。な。そうなんですよ。だから、まあ、なんかね、今の季節だと、ミキティと去年から、酒販業の方に、お酒、酒屋さんに、ズームで、セミナーやってるんですけど、去年のね、2月、3月ぐらいも結構この事例多かったですよね。多かったですね。特に、ロールプレイングって言って、接客を、設定して、お客様こんな人でって設定して、やり取りするって、トレーニングみたいな形でさせていただくんですけど、そうすると、設定の中、酒販業界の方が設定する中に、いわゆる、お餞別のお酒だったり、飲み会もちょっとこう、
例えば駐屯地の近くの方だったら、移動がすごく多いので、それもごそっと移動されるので、みんな集まってとかっていう、そういう設定があったので、あ、じゃあ、いわゆるそのアパレルのね、3月、2月、3月が忙しいのと同じように、またパターン違えども、やはり業界が違っても、2月、3月っていうのは、準備といわゆる本番のイベントとあるんだなっていうのは感じてたんですよ。なるほど。あとはなんかプレゼント、なんか、の方の転勤多いですね、この時期。ですよね。それでなんかこう、物をあげるっていうのも、こういろいろ考えて、お酒が好きな方だったら、こういうのがお好きな方とか、そんなのがちょっとよくわからなくても、縁起の良さそうなパッケージであったりとか、ありますね。とか健康に良さそうなものであったりとか、そういうのを送って、ついでに自分のものも、だからさっきのわ飲まれかる、わかりたまようす。な、ついでにお客様はどんなのがお好きなんですかみたいな、プレゼンプラス自分のものも買っちゃって、常連さんになってしまうというね。だから単なる接客だと、プレゼントだけかもしれないんですけれども、プラス自分のものも買いとか、もしくは逆のものもあるんですよ。自分のものを買いに行ったんだけど、あ、そういえば、プレゼントにいいかもとかっていう会話の中から、で、ついで買いをしてしまったっていうね。でもあるかもしれないですね。なんか自分用に買いに行ったけど、この違う、フレーバーとかなんか種類があったら、この人例えばチーズ好きだったなと思い浮かべて説明受けてたら買っちゃいますよね。じゃあお土産にちょっと買っていこうとかそうだプラな。スで。そろそろなんか誕生日だしとかいろいろね、こう、それ店内に行っても全然最初買う気もなく思いつきもしなかったけど、会話している間に思いついて、あ、一緒に、ただやっぱりそれって気分が良くないと、会話のこうノリ確かとかに。ね、それが良くないと、まあ別にここで買わなくてもみたいな感じになっちゃうと、そこでついで買いはないと思うんですなるけほど、ど。投資のね、方の例と多分すごくこう会話が弾んで欲しかったんだろうなっていうのを勝手に想像しちゃいました。そうなんです。なんかね、なんか奥様も、ぜひ、奥様は多分帽子好きだったけど、その方はあまり帽子かぶって、いつもそんなかぶってなかったんですけど、今日来たらかぶってて、お、なんか雰囲気違うなと思って話したら、そういう話題があって、いい買い物したんだみたいな。なんかそこから帽子が好きになっちゃったりとかね。ね、またそのお店に行ったりとかすること多分あると思うので。そうなんです。それだけ話し込んでったら次も行きやすいですよね。今回靴なかったですけど、次回本当に靴欲しい時にもう一回あそこ行ってみようかなっていうことができますね。帽子だけではなくてね、そうです本よ当に。ね。確かに。ちょっと出かけてというより、その人に会いに行ったらなんかいいのがあるかもみたいな、ね、そうですよね。感じになるんじゃないかなっていうふうな、感じ。ねえ。だからこの番組で、毎回喋ってることのなんか、代表的な例だなと思いつつ、ねえ、なんか、おおと思って今日聞いて。素晴らしい。本当ね、すすごごいい。ですよね。ねえ、ありがとうございます。いや、なんかこうね、やっぱり2月の末ぐらいになってくると、こう予定がいろいろやっぱり出てくるので、普通の接客というよりは、なんかご予定あるんですかとかっていうことだけでも聞いておくと、何かしら会うかもしれないし、逆に、いや、何にもないんですよっていう方だったら、まあ、それはそれなりに、日常のお話をするということも、できますので、そういう、こう、ちょっとロープレイやってみてもいいのかも。花見とか、送別会とか、歓迎会とか、転勤とかね。逆に、いらっしゃった方、転勤で近くにいらっしゃった方。確かに確かに。やっぱり慣れてないこの近所の良さであるとか、ここが美味しいですよとか、何でも分からなかったら聞いてくださいみたいな、お客様にこう、安心させる、近くのことだったら大体分かりますとか、なんかそういうこう安心感を与えるようなトークもいろいろこうできるかなというふうに思います。この2月、3月、4月ってすごい動きが大きい
し、そうですなんね。か送るものも確かに増えるな、なんか無意識に多分買ってたのかなと思うんですけど、確かにこの販売する側としては売るチャンスというか転がってますね、この季節ね。転がってるんですよ。だから、まあ、一番売り上げが上がる季節って、まあ、年末、12月の頃かなと思うんですけど、まあ、その次に多分その3月、2月、3月、2月の後半から4月の初めぐらいが一番動きやすいかなっていうふうには。そうなんで目的外っていうね、これが欲しいっていう、これでいるって必要だっていうお客様が多くなりますね、3月、4月はね。そうなんですよ。あとはこう、人を思う期間でもあります。そうですね。なるほど、移動が多いと確かに、ね、新生活始まるそうなん方でだっすよね。て、ね、多いし、そうですね。そうですね。だからまあ地域のことであったり、その人がこう、なんかこう成功してほしいなとか、頑張ってほしいなって思う、こう人をこうちょっとこう応援したくなるような季節でもあるので、何かこう心で伝えるっていうよりは、もう物をちょっと何か送るとかっていうことも、今だったらまあしやすい季節にも時期にもなりましたので、そういう季節になったかなっていう感じはあります。やっぱじゃあ接客する側もちょっと先を見て、なんかね、アピールするっていうのもそういいなんでですす。ね。みんなやっぱ4月入学式、卒業式になるとやっぱりフォーマルウェアが売れてくるからなくなっちゃいますよね。さっきミキティさんが言ってたみたいな、ちょっとアピールというか。そうなんですよ。だから先々をちょっと半歩先っていうかね、半歩先ぐらいをこういつも視野に置いて、まあもちろんさっきミキティ言ったら鳥肌が立つぐらい寒いやつを その終わそうりでぐすらいよね。着てたって。で、もうね、お盆の頃になったらブーツ履いてたとかブーね。ツ履いてました。そうですね。汗かきながらね。そうって言ってましたけど、まあでもそれでなんかこう、ちょっとこう、季節をさ、早取りとか先取りに行くっていう、季節にはなりますよね。実際気温はね、低くても、複雑見たらイメージが湧くじゃないですか。あ、何月近いんだって、お客様に対してもただその新しいもの着てるだけじゃなくって、今イメージ湧かない、寒いけれどもイメージ湧かないなと思いながらも、すぐそこだよって、すぐそこにもう着てるから、そろそろ3月のものを揃えないとなっていうふうにイメージしていただくためには、やっぱり売る側がきちっとそのイメージつけるような対応しないといけなかったんですよね、当時は。結構そういう時って今思い出したんだけど、寒いんだけれども色が変わりますよね。変わります、変わります。コート、春コート着てるんですけど、が白になったり、薄い色になったりとか、そうです。だから、酒屋さんとかでも、ちょっとこう、ベースの色をちょっと変えてみたり、ポップの色を明るい色にしてみたりとか、寒い、季節によって。そうなんですよ。ちょっとこう、ディスプレイの色を明るく。敷物の、ベースの色を明るくピンクにしてみたりとか、なんかそういうことをいろいろこうね、工夫して、気分をこう、早く、あ、もうこんな季節なんだっていう、まだ寒いけどね、みたいな。確かに沖縄も結構そのまだ夏がずっと長い中で、やっぱりそのアパレルの方々はもう9月10月まだ私たちは半袖半ズボンでもいけるような状態だけど、冬服を着てやってるの確かにあって、あ、そろそろ冬だなとか、冬物どうしようかなってちょっとやっぱり頭をよぎるので、暑いけど。その先の冬のことをちょっと考えるっていうのは確かにあるな、なんか無意識に考えてたなと思って、私何買おうかなとか もう思い嬉しいまです。すよ、そういうふうにちゃんと受け止めてくださってたら。ね、なんかそう、なんか、ま、結構季節感が違うけど、沖縄とか特に冬服ね、可愛いやついっぱい出るんだけど、いつ着ようとか、あ、確かに。着れるかなとか、そうですね。そうそうそう、を考えながらも、なんか厳選してちょっと選んで買ったりとか。するので、なるほそういどとう、思いました。そうなんですよ。いろいろね、立ってるわけでもなくて、皆さんいろいろこう考えながら、自分の
体温調節もままならない中 すごいですね、本当に。そうなんですよ。やってるんですよね。資格とかからやっぱりこういろいろこう入ってくると、ああっていう気持ちになり。それこそ先ほど宮田先生おっしゃってましたけど、潜在ニーズってあるじゃないですか。で、季節が変わってくると、その衣替えしてなかったら何を持ってるかわからない。だけれども、お洋服着てたら実際意識として、ああ、次、例えばね、夏の暑い時に、まだ暑い時、沖縄暑い時でもコート着てたりしたら、あ、そういえば私今年冬コート持ってないなっていうのを思い出したり。だから本当に、全てにちゃんと意味が持たせて、みんな行動してるっていう感じではありますね、接客する側としては。すごい、だから暑い、なんかね、暑いから着てるの大変そうだなぐらいにしか思ってなかったですけど、無意識に、あ、じゃあ今年何着ようかなとか考えてたなと思いながら。今年あんなのが流行るのかなって、やっぱり店員さん、ああ、確かに。とか、昔ああいうの持ってたけど、リバイバルかしらとかね。おお、あ、確かにありますよね。いますね。そっかそっか。で、そろそろお時間も迫ってまいりました。はい。まあ、今日はね、ちょっと春先に向けて、イベントが多くなる季節なので、まあ、そのチャンスを逃さないようにっていうことで、ちょっと今日は、そういうお話をさせていただきました。はい。また、来週、楽しみにご覧ください。よろおしくお願いい願たいしします。ます。今日はい、はあ本りが日とうございも。はい、まありす。がとうございました。ます。